はい、皆さんおはようございます。万歳妖艶のチャンネルをご視聴ありがとうございます。バンコク在住ワンルームマンション大家のチャンネル、このチャンネルは毎日毎日月曜日から金曜日まで連続して配信している、そういった、大家のお仕事、それで旅、まあいろいろなねことを配信しているチャンネルです。今日は5月9日、ここはね福岡でございます。早朝です。今ね5時40分、これからね福岡博多駅から地下鉄に乗って福岡空港の方に行きたいと思います。まだね夜明けのすぐ後なので完全に明るくはなってないんですが、天気はすごくいいです。ただね気温が低いんですよ。今長袖のシャツ着てるんですが、これ1枚だけじゃね寒いです。この長袖の上にね長袖もう1枚羽織って、それで飛行機乗んなきゃなんないかなと思います。あとね心配なのはね機内持ち込みキャリーオンがね8キロちょっとあるんですよ。だから中の重いものね、バッテリーとか本とかそういったものをポケットに全部忍ばせて、重さ対策、まあ、いわゆる端的に言うと荷物ダイエットですね。それをして、チェックインカウンターでね、ボーディングパス搭乗券をもらわなければならなくなるというね。なんでこういうふうなことになるのかって言ったらね、手荷物荷物のね量り買ったんですよ。1300円なんか1500円ぐらい、それねちょっと使ったらあっという間に壊れちゃってね、いやーダメですよね。といったわけで、博多駅の下までもう着いちゃいました。これ5分も歩いてないと思うんだけどね、いい感じの朝散歩兼博多駅です。それじゃあ地下鉄の駅、この下ですよね、地下鉄だからね、博多駅です。博多駅、あっという間の1日だけの博多、もっと美味しいものとかいろんなとこあるんでしょうけどね。これはなんだ、アクロダムシだ、酒は飲め飲め、これぞ誠の黒田節、酒飲んだら黒田節なんですか。はい、それじゃあね駅構内に入って地下鉄の方に参りたいと思います。地下鉄に乗ったらねまたこれも5分ぐらいで福岡空港に着くんだけど、いやー福岡空港に着いた後がねどうなるか、これが見物っちゃ見物なんです。まあ今だから2時間半ぐらい前に行動してる、ちょっと遅いのかもしれませんが、地下鉄空港線はまっすぐ、これでねなんとかなればいいかなという浅はかな行動をしている万歳大家でございます。こっちかな地下鉄。はい、それじゃあね福岡空港でまたお会いしましょう。代金壊れちゃってますね。今気温何度か分かりません。あ、10度だ。10度なんだ。復活しましたね。これ今6時になったから6時からね働き始めたので、ね、ちょうど6時です。今気温10度。はい、出発します。はい、国際線ターミナル到着です。今時間は6時11分。これからねチケットカウンターの方に行きます。これはちょっと急いだ方がいいからね、はい、止めます。あれ保安検査誰も並んでない。はい、じゃあチケットカウンターエアアジアです。今手前に見えるのはベトジェットと、なんか短い列に並んだらウェブチェックインの列でした。結局こっちに並び直しで、なんでこっちに並び直ししたのかというと、カウンターでね窓側席をリクエストできるかなと思って並び直ししました。やっと次になりました。7時ちょっと過ぎ、小1時間やっぱ待ってるね。
ことになりました。搭乗手続きをお済ませください。 This is the final check-in call for departing passengers on Air Asia Flight 237 to depart at 8:15 for Bangkok。はい、お願いします。こちらは機内持ち込み。はい、キャリーオンです。 6.2 キロ、いいですか。はいはい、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 ウィンドウズあれば窓が席、あ、お願いします。私ビザ持ってんで、はい、はい、はい、どうもありがとうございます。席は 34F、 一番後ろの進行方向右側、いい席でした。ありがたいね。やっぱりあのゲートチケットを言えばね、ちゃんと聞いてもらえるね。ありがたいね。さあ、問題の保安検査です。いつぞやはずっとね、ずっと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 ね、そこまで並んでたのね。すごかったですよ。ああ、やっぱ長いな、こんだけ長並んでんだ。並んでます。しかもこれ4列だからね、本当はもっとね長いんだけど、4列にして短く見せてるっていうね、そういう意図は感じられます。はい、並びます。7時6分に並びます。2列に並んでお待ちください。あ、2列になったのね、4列じゃねえんだ。はい、パスポートコントロール出ました。今時間は7時32分。なんか買っていこうかな。でもすごい行列だなこれ。前回ね、あの黒霧かなんか買ってね、そのまんま入りました。 あっちセブンイレブンだね。まだちょっと30分ぐらい時間あるからね。すごいな、行列だな。はい、これ乗ります。いつもこのあの機体だね。今回はでもね、ボーディングブリッジ、はい、搭乗します。はい、手前がエアアジアで、向こう側がベトジェット、多分バンコク行きだと思うんだけど、できればベトジェットの方がありがたいんだけどね。でもドムアンの方が便利っちゃ便利だな。これから搭乗します。はい、7時53分ボーディングです。サワディーカップ。はい、ベトジェットが2機止まってますね。入り口ドアが閉まったみたいです。ということは隣の席が空席です。ラッキーです。Good morning, guests, and look aboard Asia Flight of the 237 to Don Mueang International Airport, Bangkok, Thailand. The commander of the flight is Captain Preston Sam, instead by first officer Kim Nakrit. I am the reserve user of the cabin crew today. The flight will take 5 hours and 30 minutes.あ、今プッシュバックしました。オンタイムです。皆様おはようございます。本日はエアバス321の大型機 FD237ダンマン国際空港行きにご搭乗いただきありがとうございます。本日の機長はバスンさん、副操縦士ティンナクリン、客責任者はネリさんでございます。飛行時間は5時間30分を予定しております。
なんかいつもと道が違うような気がする。あ、そう、あの左側がパスポートコントロールね。ここね、めちゃくちゃ近かったんだ。ほら、ピニピニ、これに乗ってきました。はい、はい、制限エリアを出ました。今12時4分。これがドンマン空港ですよね。めちゃくちゃサバイサバイです。早い早いです。あ、今日はね、いつもここでね、モチブロックさん右曲がってバス乗るんだけど、お腹空いちゃってるんでね、朝に飛行機に乗って早朝に機内食もいただいてないんで、今日はレッドラインに乗ってね、途中のフードコートでご飯食べて帰りたいと思います。だからここまっすぐ歩きます。今日は、はい、国内線のターミナルも過ぎました。そうするとね、この突き当たりにセブンイレブンが見えてくるんですよね。そこをね、左に曲がらなきゃなりません。こっちにね、マジックって書いてね、フードパーク、ここを左に曲がります。リアウサイドすぐリアクアーツ、ここ右です。ただもうしばらく行ったとこに、閉まってるとこもあるんだけど、開いてるところがマジックフードコートでございます。ここですね、この右側、ここがマジックフードコートの入り口です。これ昔のままです、旧式ですね。これで、わ、結構お客さんいるな。チケットを買います。で、何にしようかな。はい、これ顔芸、はい、顔漫画食ってやおう。ここなんだ、ここは麺類、遺産料理っぽいもの。ここも食ってやおう。あ、ここは鴨木海とか南タイ料理ですね。ここは ラートナーですね。あ、ここはね、カオカーム。あ、ここも食ってやおう。ここはなんだ、あ、ここはカイジャオだ、オムレツだ。ここはなんだろうな、タイ料理、普通のタイ料理。あ、おカオカム、ガイドアイナか。タオライナ、ホカー、65バーツ。はい、結局いつもいただいてるもんですね。これ川木台の、害なし、ご飯だけ15で、これがタオカームですね。豚足煮込みのせご飯、65、全部で80バーツ、320円ってどこかな。いただきます。ベトナム料理、ちょっとだけタイ料理、そして沖縄の沖縄ご飯、久しぶりのタイ料理でございます。です。はい、ごちそうさまでした。2皿いただくとさすがにちょっとお腹に溜まりますね。でもまだいただけますよ。結局80バーツですよね。320円。
ここか。はい。そしてレッドラインの方に向かいます。機長さん、今歩いてた機長さんもそうだけど、タイの、ね、飛行機の機長さんみんなめちゃめちゃ若いよね。まだ30代みたいな感じ。あの日本のねクルサービスのね機長さんみたいな、なんか管理職ってな感じはしないですよね。お兄ちゃんが飛ばしてますみたいな感じですよね。安全にね目的地まで運んでくれればよかったですよ。今回のフライトはね、隣の席が空席で、であのまあ5時間半ぐらい乗るんですけど、いやまあでも深夜便よりいいかな。朝早く行って、それでも今時間はご飯食べて12時35分ですよ。まだ今日いっぱいね、あの時間たっぷりですよ。そのフライトね、なかなか天気も良くてね、こっちからねあの福岡に行く時と比べて、あのガス地下大気もね結構、ここは白いけど、あでもちょっと青みがかってるよね。空もちょっと綺麗でね、あの全然大気の様子が違うっていう。なんか今日からしばらく何日かの間は大雨が降るって、なんかあの飛行機に乗ってる途中もね、あの雨降ってるとこありましたけどね、ここは全然晴れてますよね。沖縄もね梅雨に入ったんだけど、ここもだんだん雨季に入っていくと、そういう感じのバンコクでございます。ここはまだね冷房効いてるから涼しいけどね、この階段登ってね上行ったところ、上行ってそれで扉を出たところ、ランチと通りの上、ここは大気ですからめちゃ暑いと思いますよ。シャツ1枚脱ぎました。でもね長袖ですからね。はい、こっから、はい、気温34度でございます。39度じゃなくてよかったね。帰ってきました。この先がねレッドラインのドンムアン駅でございます。でこれからしばらくバンコクにいて、1週間とちょっとぐらいいて、それからまたね1週間弱またまたホーチミンに行きます。それはもうね動画で何回も話してるので、ホーチミン行って美味しいものいただこうと。まあバンコクもホーチミンも暑いだろうね、これからだとね。5時半から12時まで、チケットはあっちで買うんだと思うんだけど、あやっぱ湿度が高いな、バンコクは。いつも反対方向であの動画撮ってたけど、こっち側からこの景色を撮るっていうのはちょっとねちょっと珍しいかもしれません。チケットは自販機で買わないで窓口で買うのが好きです。この落ち着いた雰囲気がいいな。サワディカ、アオクルンテープアピア、クルンテープアピア、バンスクルンテープアピアっちゃいね。はい、あここがチャンチャラスサムか。ここがクルンテープアピアットが正式な名前なんだけど、バンス駅ね、ちょっと通じませんでした。万歳大家のタイ語の発音でございます。はい、それじゃあね、あとはそのクルンテープアピアット駅で乗り換えて、それで地下鉄ね、スンワッタナアタムの地下鉄駅で降りて、あとはいつものねニャンゴちゃんだけ撮っちゃおうかな。ニャンゴちゃんです。ニャンゴちゃんコーナー、こっから登って上に上がったらニャンゴちゃんです。バイバイ。触らせてくれちゃったね、ニャンゴちゃん。
元気でね、バイバイ。